こんにちは。お疲れ様です。お昼ですね。なんか目がゴロゴロする。すごく今日休日だもんね。休日か。そうだよ。やっほー、こちらの製造さん、ハートありがとうございます。今仕事に向かうのに外だけど暖かい。了解です。了解です。こんにちは。ゆこちゃんの次のライブは23、そうですね、23、渋谷です。今日も頑張ってメイクをしていく。なんか東京に来てから結構頑張ってメイクしてる。なんか今までは結構すっぴんで出歩くってことがあまりにも多かったんですね、今までの人生で言うと。なんかもう結構常にすっぴんだったんだけど、なんか服装とかもそうだけど、東京に来てから頑張って早起きしてメイクして、東京のいい女目指して。こんにちは。フージンさん、ハートありがとうございます。仕事じゃなくても日常的にメイクすると肌に負担がし、あのね、実はね、そんなことなくて、あのね、逆にメイクしてた方が肌を守るって言うんですよ、意外と。だからすっぴんでいすぎても、あの、肌に塗られてるものがないから守られてないんです。どっちがいいのかって感じだけどね。お肌を休めることも大事だけど、あの、やっぱ塗らないのもよろしくないということで、私は最近このすっぴんクリーム使ってる。スキンケア成分の下地。あ、今日は違うよ。オフの日は。
そうお仕事とかそういうライブの時はちゃんとした下地使ってるけど、今日はレッスンだけみたいな時は肌に良い成分が入ってる、その本当にただホコリとかそういう変な空気から肌を守ってくれる、もう洗わなくてもいいですよって、もうなんていうのスキンケア成分の入ってるやつでやってます。オフの日はね、オフの日っていうかオフの日でメイクするとは、さすがに家から出ない場合は塗らないけど、家から一歩でも出る場合はそれ塗ってます。埼玉のおじいちゃんさん、いちごありがとうございます。そうだから肌に何も塗らなさすぎるのもね、守ってくれるものがないからダメなんだよね、難しいよね。いやそうだよ、花粉もそろそろやばいよね、絶対。かいことさん、ハートありがとうございます。お腹すいたな、みんなこれからお昼ご飯の時間かなですか、これからお昼ご飯そうですね、そうなんですね。何食べるんですか皆さん今日は。こんにちは。なんか目が充血してる。お昼ご飯はたこ焼きです。おお、たこ焼きいいね。スタバの新作飲むと、いいやんけ羨ましい。いいね、いいね、いいね、めちゃめちゃいいね、最高だね。何にしましょう、何にするの、今の気分はね、なんだろうな、今はすごい焼きうどんが食べたい気分。焼きうどん食べたいのはなんだか、こっち来てから一回も焼きうどん食べたことない。うどん食べたい。はじめまして、ありがとうございます。はじめまして、焼きうどんいいね、海鮮入れたい。みんな焼きうどん好き美味しいよね焼きうどん。
考えた人天才だと思う。うどんという食べ物がさ、あの普通に酢うどんとかさ、汁で食べる焼きうどんが、あ、うどんがあってさ、いいじゃん、それ焼いてみようってなったのすごいよね。汁なし。焼きうどん、おばあちゃんの焼きうどんね、え、そうなのね、おばあちゃんの焼きうどんがね、大好き。おばあちゃんの焼きうどんめっちゃ美味しい。てか、その味しか知らない、むしろ。その味こそが焼きうどんだと思ってる。サンバラありがとうございます。カレーうどんも好き。わかる、カレーうどんいいな。カレーうどんも食べたいな。めっちゃわかる。もうなかなかさ、気をつけないとカレーだらけになっちゃう。ね、焼きそばはよくやるけど、焼きうどんちょっと嫌。いや、そうなんだよね。なんか焼きそばは結構さあるよね、食べる機会。でも焼きうどんってなんかあんまり食べようって誰かが言い始めないと食べないとこある。でもひな結構好きだから、おばあちゃんに焼きうどん食べたいって言ってましたね。うどん、うまいよね、焼きうどん。カレーしたい翌日のお昼にカレーうどん食べがち。まあ確かに。一回で食べ終わらんからね。それはそう。それでもなんか3日ぐらい続く人いるよね。ピンポン来ちゃった。ちょっと一回止めてもいいですか。ごめんね。すいません。顔にかけてるやつってキープミストです。キープミスト、おばあちゃんが作るってことは文化的な、地域的な文化じゃないですよね。普通にめっちゃおばあちゃん子だったんで、そう、おばあちゃん家でご飯を食べることが多くって、そう、ママがお仕事忙しくておばあちゃん子でした。おばあちゃんのご飯食べてました。全然地域的な文化じゃない。そう、こんにちは。マシオさん、星ありがとうございます。キーさん、アイスありがとう。うわ、アイス食べたいな。アイス食べたいな。アイスいいな、めっちゃ。
みんなアイス食べてますか最近。ヤヒが言うと何でも食べたくなるの、どうにかして。ごめんねごめんよ、もう食べ物の話ばっかりしちゃうからね。アイス家にストックしてないの？ないですね。しないです、してないです。この間サーティワン食べて、おやひが好きな味。お、嬉しい。ピングシャワーですか？大好き。いいなぁ、サーティワン行きたい。サーティワン、この前板チョコアイス、わー板チョコアイスってマジで美味しいよね。なんかさ、そう、板チョコアイスのホワイトバージョンを見つけて、数週間前ぐらいに初めて食べたの。めっちゃうまかった。なんかホワイトの板チョコアイス、なホワイトチョコ大好きなんですよ。ホワイトチョコがすごい大好きなんですけど、めちゃめちゃ美味しかったです。びっくりしました。なんかずっと食べてみたかったの。でも見つけたことなくって、板チョコアイスのホワイト見つけられたことがなくって、本当に言ってんのかって思ってたけど、本当に言ってた。板チョコアイスのホワイト超美味しいよね。え、美味しいよね。やばいよね、結構。結構衝撃的に美味しくって。ホワイトチョコ好き？ホワイトチョコ好きの方はもう震えると思う。これかって。うんまってなる。激うんま。ホワイトある、そう、ホワイトあるんですよ。明日探そう。え、探してみて。探してみてください。こんにちは。ビターチョコよりホワイトチョコ派、もう断然ホワイトチョコ派。どっちかというとビターチョコよりも、あの、甘いチョコレートが好きだからさ、ミルクチョコレートが好きなんだけど、苦いのね、結構あんま苦手ではないけど、食べたら美味しいけど、できればミルクチョコかなって感じ。感じです。コンビニにはないかな。え、でもひなはコンビニで見つけたんだけど、あるんだと思って、そう、なんとコンビニで見つけました。なんと、びっくり仰天。
ルさん、アイスありがとうございます。ありがとうございます、本当にアイスいいね。コンビニはしごします。あ、もうぜひ。あるんかな、今あるんかな。なんか期間限定とかだから、本当もうめっちゃ運が良かったんだろうなと思って、もう会えないと思ってるみんなもし出会ったら教えてください。ひなはもう出会えないだろうと思って諦めてるんでもし会ったら言ってね、教えてあるんだっていうさ、希望になるケイワンさん、アイスありがとうございます。いや本当に どうなんだろう、なんであったり、だってさ絶対人気なんだからさ、ずっと置いとけばいいくない、普通に考えて。なんでなんでそういうなんか謎にレアにしとくんだろう。だってあったらもうみんなも激買いだよね。えそうは思いませんか。報告します、ありがとうございます。ねえ、あら怖い、私の顔が今怖いシーリングしてるところを見られたら恥ずかしいニギョールさん、だるまありがとうございます。聞いたからには食べたくてしょうがないこんにちは。絶対売れるのに、そう絶対売れるのにね、何なんだろうね、分かんないもんだ、よく分からないもんだ、本当に意味が分からない。一生売ってたらひな絶対もうなんかびっくりするぐらい我慢できなくて買っちゃいそう、絶対買っちゃう。あもうなんか絶対もう美味しさをひなはもう知っちゃったから、あの美味しさを一回しか食べてないけど、普通の板チョコですら衝撃的に美味しいのに、あれがホワイトになったらもう奇跡。アンドゥさん、星ありがとうございます。途中回数生産中止になって、嘘、コンビニ売ってない、コンビニいつも見るけど、なんだ何なんだ、何のどういうことだ今度メイク道具紹介しながらの配信見てみる。あそうだね、またじゃあやりますね。毎日最近メイク配信してるから、なんかもうさすがにうるさいよってみんな思ってるかもしれないけどでもみんな本当に寂しくて、メイクする時間すらなんか東京来てからなんか本当寂しがり屋、いや今までも結構私は寂しがり屋なタイプなんだけど、相変わらず寂しがり屋で、そうっていう状況です。こんにちは。塩さん星ありがとうございます。
配信たくさんしてくれるから、そんな寂しさもこちらとしてありがとう。本当ありがとうね。いつも見に来てくれてありがとうございます。配信がないとこちらも寂しい。嬉しい、ありがとう。なんかお腹が空きすぎて気持ち悪くなってきた。みんなお腹空きすぎると気持ち悪くなるタイプですか？私めっちゃそうなんですよ。もうお腹が空きすぎるとめっちゃ気持ち悪くなる。だから小学校の時は、小学生の時4時間目とかもめっちゃ具合悪かった。お腹空きすぎて、てかもうむしろもう耐えられなくて保健室行ってた時あった。もう気持ち悪すぎて、お腹が空きすぎて気持ち悪すぎて耐えられなくて保健室連れてかれたりとか。そう、え、そうなの。なんか理由がお腹空いたなんてさ言えないじゃん。私はもうなんかもういつものことだから、あ、今日もお腹が空きすぎてこんなに気持ち悪いんだってわかるけど、みんなからしたらもうね、こんなに具合悪そうに気持ち悪くしてるの、もう理由はなんだろうって感じじゃん普通に。でも本当にもう耐えられないの、もう喋ることもできないぐらい気持ち悪くなっちゃう、なっちゃってた。一番辛い時間ですね。もう一番辛い時間です、本当に。もしかして食いしん坊？めっちゃめちゃめちゃ食いしん坊です。はい、食べるの大好き、食べることが大好きです。めちゃめちゃめちゃくちゃに、そんな時エネルギーバーある、助かる。まあね、わかる。そうだよね、そういうのが必要で。だからもう高校に入ってからはさ、そうやって学校で食べ物とか禁止じゃなかったからもう最高だった。もうそれだけでもう1時間目終わって食べて、2時間目終わって食べて、3時間目終わって食べてだったもん。よくぞ小中学校我慢できてたな私と思った。本当に小中学校はさ食べ物持っていけないじゃんね。だからさ、そう、ささみめっちゃ食べてた。ささみめっちゃ食べてたらすごい臭いって言われて、窓際で食べてた。めっちゃおもろいよね、普通に恥ずかしい。
だってささみってほら体にもいいじゃん、やっぱり。あの太りづらいしさね、太りたくなかった、太らないようにささみ食べてた。やっぱ1時間目終わってお菓子、2時間目終わってお菓子とかさすがにねやばいじゃない。だからささみがいいなと思ってささみ食べてたのに臭いって言われてっていうめっちゃいいよねささみ、体にもいいしさね。そう、窓際ささみ女子だった。脂肪分少なくえでしょ、めっちゃいいんだよ本当に、おすすめ窓際でささみおすすめ。今ダイエットで鶏むね肉いっぱい食べてるから分かるね、大事だよねやっぱり、ダイエットにもなるし体にもいいしね。こんにちは。窓開けて食べて、そうですよ、窓開けて食べてました。だって臭いって言われるから、臭いって言われちゃうからさ。ヤヒコヤマロープウェイに乗ってます。ヤヒコマ楽しい、嬉しい、がっつり堪能してくれてる、ロープウェイ乗ってありがとうございます。景色は綺麗でしょうか景色綺麗じゃないですか、ヤヒコの。また時期によってね、すごいめっちゃ綺麗さが、綺麗な見え方が変わるので、またたくさん来てください嬉しい。今日は新潟は天気なのかな。改めて美人さんやわ、ありがとうございますわしおさんハートありがとうございます。佐渡うっすらしか見えなかったので、またお嬉しい、今日は佐渡うっすら目でしたかね。めっちゃはっきり見るときはすごいはっきりなのでね、また来てください。ありがとうございます、嬉しい、マジで嬉しい。曇ってる、新潟曇りか、曇りなんですね新潟は。埼玉のおじいちゃん、花束ありがとうございます。後ろのクマさんがかわいい
見切れくまや見切れくまやくまや、どうなんだろうか。あらかゆい、鼻風邪がまだ治らなくって、なんでこんな長いんだろうかねなんでこんなに長いんだろう、こんなに長引く鼻風邪。もうほんと少しずつ良くなってる気はするんだよね、日に日に、めちゃくちゃ日に日にね。少しずつ。だからまあもうちょっとしたら完治かなと思ってるけど、でもずっと鼻水が垂れてくる。まだまだ。まだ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 鼻水が垂れてくる。普通に歩いててもタラーンって垂れてきて、マスクしてるからまだいいけど、マスクしてなかったらもういいですいいってなっちゃうぐらい。いや、花粉ではない気がするんだよ。なんか日に日に良くなってきてるから、多分本当に風邪が長引いてるって感じのイメージ。すごくわかんない、花粉症にこれからなるかもしんないけど4月まで治らなかったら花粉症、わー。でもね、花粉症の感じじゃないの、あの今のところね、これから平行転換、ん？これから変更、思考転換するかもしんないけど、とりあえず今の症状的には絶対風邪。そう、わかる、自分で、あ、これ花粉症じゃないなっていうのが分かっちゃってる。だからむしろ花粉症に転換してくれた方が良かったんだけど、なかなか風が長引いてるなって感じ。そう、花粉症になってほしいだったらそっちの方がありがたい。絶対鼻風なんだよね、どう考えても。もう出てくる、出てくるって言ったらなんかあれだけど、可愛らしくないけど、その鼻水がもう絶対に風邪なのそう、鼻水が、あ、もうこれ風邪の鼻水だっていうのが分かるはず。そう、だからむしろ花粉症の鼻水に変わってくれたらいいなって思ってる。間違いなく花粉症、間違いなく風邪なの、本当に。多分
ひなの鼻水いやちょっと汚いこと言っちゃうからもうこれ以上言わない本当に風邪なんだよね、これはどう考えても。そう、そこなんだよな。そんな感じで私の鼻水は、こんにちは。まあ少しずつ治ってくれたらいいかな。そう、まあ日に日には良くなってるから、日に日に戻ってきてる感じはするからね。まあまあまあ、きっと数日後には治ってる。田内休眠中さん、バラありがとうございます。みんなは花粉症出てきてる方いますか？花粉症、出てきてる方、富士さんハートありがとうございます。今のところ大丈夫、本当。そうなのね。K1 さんまでありがとうございます。とっくに出てる。お薬鼻出汁に目薬。わあ、大変だ。今月に入ってから出てきてる。わあ、大変ですね、皆さん。お嬢さんハートありがとうございます。そっか、大変。みんなお大事に。点鼻薬と飲み薬は大変だね、本当に。いや、もうでも大事だよね、それないと生きていけないよね。みんなさ、鼻詰まるのがめっちゃ嫌いなの息できなくなるじゃん、普通に。まあ誰も好きな人いないと思うけどさ、鼻詰まるのがすごいに嫌いなんだよね。それだけはもうな、一番やめてほしいって思ってる。でもさ、鼻詰まった時にシュッシュッってやるとさ、あの鼻詰まりが良くなるスプレーあるじゃん。あれマジですごいと思うんだけど、あれしか勝たんって思ってるやったことある？鼻詰まった時にシュッシュッってすると鼻詰まりが一気に良くなるやつ。すごいんよ。花粉症で耳鼻科行ったら待合室患者で溢れてましたので帰ってきました。あ、もうみんな花粉症で悩んでたんかな。絶対そうよね。まあそうだよね、今もう花粉の時期だもんね。
花粉の時期。あれすごいよね。会社のロッカーに常備中。すごいよね。マジで。うわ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 。ゲップを机に塗っちゃった。おもろ。こんにちは、みゃんこ先生だ。星ありがとうございます。うん、ラメラメすぎやろ。もう最近ほんと顔面ラメにしてしまうのにハマってしまっている。やばいよね。やばいよね、普通に。めっちゃラメつけちゃう、なんか。まあ今までもそうだったんだけど、なんかもうどんどんさ、世間がさ、そのいいラメをさ出してくるわけですよ。どんどんと。だからね、買っちゃうんだよね。そしたらそれ全部重ねちゃうの。もうなんか全部素敵すぎて全部素敵すぎて全部重ねちゃう。すごいんだよな、どんどん進化してんだよ、ラメ業界も。こんなにいいの何年前までなかったみたいなさ。やばい、アイライン失敗した。おもろっ。なんかもう、今なんか急に思い出したんだけどさ、東京リベンジャーズやってるやん。2期か全く見てないんだけど、やばっ。こっち来てからなんかもうそういうの見てる時間がなくて、ドラマもアニメも全く見てない。で、見たいのに。全く見てないです、本当に。今東京リベージョンズ何で配信してんの？今 TVer で見てたからもう追いつけないや。あれだよね、あの1週間配信でしかやってない。うわー、どうしよう、見たかったんだけど、結構リアルに。ビエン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 、切なくてビエンピエンピエン、切なくて。こんにちは。優しく抱きしめて慰めて、ああそれ
もう思い出せない。あったよねこういうの。ありましたよね。ピエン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 、流行ったなピエン。切なくて泣いている時は優しく抱きしめて慰めて。どうですか私の今日のメイク。さ、すっぴんから配信してるとさ、どのぐらい私がそのメイクで嘘ついてるかっていうのを晒してるようなもんじゃないですか。それがねきついよねきついよねと言いながらも、やっぱメイクする時間寂しいから、なんかお話ししながらメイクできたら一番最高じゃん。ウィンウィンじゃないですか。メイクする時間ですらみんなと楽しくお話できた。かわいい、ありがとう。おささん、かわいい人ありがとうございます。こうやって毎日みんなに褒めてもらわなきゃ一日が始まらないからもう本当に、なんでな、もうね、すごいなんか可愛いって頑張って言っとこう。あ、なんか足りないと思ったらまつげしてなかったまつげ忘れていました。可愛い、ありがとう、バッチリ、ありがとうございます。いつもと変わらず美しいです。嬉しいな、幸せだ今日も可愛いし美人さん、ありがとう。ひなたさん、1月4日が誕生日でした。あ、そうですよ、1月4日です。かわいい、ありがとう。イシよりかわいい人見たことない。嘘つけ嘘つけ嘘つけつけありがとうございますえ、なんか、かなり遅くなりましたけど誕生日ギフト、ありがとうございます、嬉しい。めっちゃびっくりした今、なんか大きいの飛んできて。鬼まんじゅうの精霊さん、すごい、タワーありがとうございます、嬉しい、ありがとうございます。鬼まんじゅうの精霊さん、タワーありがとうございます。お誕生日プレゼントありがとうね、本当にお誕生日ありがとうございます、本当に、ありがとうね、ありがとうわ、ありがとう、びっくり、ありがとうございます。しかもめっちゃ可愛いタワー、なんかめちゃめちゃ可愛いんだけど、このタワー、パフェイワシですねありがとうございます、パフェ、パフェタワー、ありがとうございます、嬉しい、かわいい、ありがとうありがたわ。ひなたさんの配信を拝見できる幸せをありがとうございます。こちらこそです、見てくれてありがとうございます、嬉しい、そんな風に言ってくれるなんて、ありがとうございます、いつも見に来てくれて、タワーありがとうございます嬉しい、ありがとう、素敵
きな誕生日プレゼント。おささんも拍手ギフトありがとうございます。嬉しい。美味しそうね。美味しそう。本当に現実でこんなさパフェあったら絶対食べたいんだけど、絶対に食べたい。現実でこんな可愛すぎるタワーパフェあったら。でも今って本当なんかおしゃれな食べ物とかどんどん出てきてるからね、すごいよね。なんかもう若者たちの発想力っていうか、みんなもうそういうセンスのある人間になってみたかったな。ゆうちゃんさん、ハートありがとうございます。やば、まつげバチバチ。見て、ギャル。ギャル。映えるね、映える？パフェが？かわいいよね。あなたも若者。いや、私はもう小学生です。はい。本当になんかそういうなんて言うんだろう、最近のその若者の考え方とかさ、そういうの勉強したい。普通に大学とか行っていろんな情報を摂取したい。やっぱ刺激を受けたいというかさ、その大学生とか不思議なことを考えてる人がだから、ギャルだって聞いてもギャルじゃないですよね。私はもうほんと清掃アイドルを貫いてきましたから。ちょっとシーソーといえばヤヒコだね。だね、だよね。さすがにそうだよね。さすがにそうだと思ってる。さすがにね、やっぱり強くて言えば私かなって、皆さんもそういうイメージ強いと思うんですね。冗談です。絶対に清楚じゃない。でもほら、ごきげんよう。どう、清楚じゃない？皆様ごきげんよう。おお。
今日配信終わるときにさ、洗濯物干してって言って今日の配信は13時半ぐらいまでしようかなと思います。13時半ぐらい、今日も頑張ってメイクした頑張ったよね、ひな。ひな、ほんとメイク、メイク頑張った。こんにちは。よき。こんにちは。ご苦労様。頑張ります。頑張ります。そう、なんかちょっと洗濯なんか忙しすぎて、なんか忙しすぎてね、洗濯しなかった。怒られた。わ飛んできた櫛。怒られた。怒られました。お姉ちゃんに今日はさすがにしないと怒られると思って頑張るさっき炊けたか、炊けてはないさっき服たちが出来上がった炊けたっていうか、なんていうの、洗濯終わったから、今配信中に、配信終わったら干します。怒ると怖そうだよ。怖いよ。なんかね、日向さんって呼んでくるLINE とか、あの直接は言わないの、直接は言わないんです。でも LINE とかで日向さんって送ってくる。その日向さん指が地味にね嫌なんよな雰囲気がもう怖い。怖いでしょ、急に日向さん呼びしてくるんだよ怖いよね怖いよね。酸がついてる時は怒ってる時時はちゃんと分けてストレートしようか。
それは怖すぎるよね。怖いっしょ、なんか怖いよね。この間も、もう全部無視した。全部、私本当にね、全部無視するから、絶対返さない。絶対返さない。ひなちゃんからそのように言われたら直立不動になるわ。本当。じゃあもうひなもみんなみんなに浮気している人にはそういう感じで。接しようかな。それは怖すぎて無視するしかない。もう、うん、怖い。はいともなんか返事できない。愛媛も怒らせると怖いから。ちょっと全然そんなことないよね。ひななんて優しいよ、すごく。全然全然。特技技、既読スルー。え、そうだもん。既読スルーの天才だから、まあ誰でもできると思うけど。そう誰でもできるよね、既読スルーなんてやろうと思えば。できるけどやんないでしょ。そう、そんなんされたらすぐ謝ります。はい、もう反省してください。本当に反省していただきたいね。本当に。この私に会えなかった3ヶ月間で違うところを見ていた人には反省していただかないと困ります。これからもよろしくね。みんなこれからもよろしくね。寂しくてみんなフラフラしてただけで。じゃあもう今は寂しくないでしょ。じゃあ今はもうフラフラする必要ないよね。ねえ。ねえ。そうだよね。戻ってきた今はもう、じゃあ何も理由ないじゃん。私のこと以外を見る理由なくない？こんにちは。充実してます。
最高です、ありがとう。今はフラフラしてないの？そうなんですか？本当か？おもろいね。配信終わったら前髪切ろう。前髪って切っても切っても伸びるんだよね、本当に分かんないね。こんにちは、じゃーん。今日のホラー配信になった。出来上がり、じゃんじゃかじゃーん。今日はストレートにしました。みんなは巻き髪とストレートどっちが好きですか？これはマジで本当にどっちが好き？巻き髪とストレート、どっちの方が多いんかな？どういうあれで、なんかその理由も兼ねてお願いいたしたい。理由も兼ねて知りたいです。ストレートの方が多い。どっちも好きで選べない。嬉しい。巻き髪なんだよな。ストレートめっちゃ意見分かれてる。基本巻き髪だけどたまにストレート。あー、確かにそれは大事。それはめっちゃ大事だと思う。それもめっちゃ分かる。うん、それはそうね。巻き髪ストレート、巻き髪をアレンジしてる感じが好き。おー、そうだよね。巻いてるだけでなんかもうおしゃれだもんね。ストレートの方が清楚、清楚な感じが好きなのね。うんうん。清楚ならストレートいったか。巻き髪は少しやんちゃな感じでしょうか。ああ、はいはいはい。ほう、で分かれますね、やっぱり意見分かれるね。すごい難しい。難しいわ。そうなんだ、勉強になります。勉強になります。今日はストレートでいきます。このテラヒナからもらった、テラヒナが卒業祝いでねくれたヘアオイル、めっちゃいい匂いする。白のヘアオイル。いいよね、ひなさん。あれなんだよね、髪の毛からいい匂いを漂わせる女性になりたくて。そう、
からもうこれでいい匂いの、いい匂いを髪の毛から漂わせたい。白ってめっちゃいい匂いだよね。みなとさ、あのあれなんだよね、お部屋にさ、お部屋をいい匂いにするやつあるじゃん。あの棒が刺さっててさ、なんか香水みたいなやつに棒が刺さってて、お部屋をいい匂いにするやつ、なんて言えばいいんだろう、あれがめっちゃ欲しかったの、いい匂いがするやつ。でもとりあえず何がいいか分かんないし、なんかいいやつ買おうとすると高いから、なんかドンキで500円ぐらいのやつ買って、今それ使ってんだよね。でももうちょいお金に余裕ができたら、あーそう、ディフューザー、それだ、ディフューザー合ってる、いい、お部屋がいい香りになるやつ欲しいなと思って、ディフューザーだっけあ、そうそうそう、これこのなんか棒が刺さっててなんか香水みたいなのの入れ物に棒が刺さってて、お部屋に置いとくとお部屋がいい匂いになるやつなんだけど、とりあえず今もう500円、さすがに安すぎるんだけど、500円ぐらいのやつをドンキで買ってそれ置いてる。もう白とかってそういうの売ってるっけ、白なんか結構高級なところによくそういうの売ってるのを見るんだけど、そう、ちょっとお金に余裕ができたら欲しいなって思ってます。なんか最近結構香水とか、なんかいない、今まで全然あんま香水とか興味なかったわけではないけど、そのあんま興味なかったの。でもなんか都会の女になってから匂いって大事だなってなんか思って、そうやっぱりいい香水を何個かゲットしたいなって思ってます。香水ね、いろんな匂いの香水を持って、その日の気分によってつけてお部屋に飾りたい、だから髪の毛いい匂いにしたいと思って、じゃあ香水髪の毛につければいいんじゃねって思ったの。そしたら、そうじゃないんだよって言われて、髪の毛は髪の毛で、なんかそういう部屋、髪の毛の匂いいいのにするミストみたいなの、そうあるんだよって、いい女やなと思って勉強してます、いい女になるためにこんにちは。そう、匂いって大事だよね、やっぱり。そうそうそう、難しい。しかもその香水とかもさ、なんか長続きするやつがいいじゃん、せっかくゲットするなら。もう一発プッシュしたらもう一日中香り持つみたいな。でも何がそうなのかも分かんなくてさ、難しいですよね自分磨き大変、本当に。そうなんです。オリーブオイルを使ってた時代に比べると成長もうしました、もうめちゃめちゃ。しまくりでしょ。どう考えても。だって今こんな、もうなんか、ひな、こんな持ったことないよ、白。これもうひな初めてゲットしたの、テラヒナが、そう、あの卒業祝い何が欲しいって言ってくれて、いや本当何でも嬉しいよって思ったんだけど、テラヒナ結構そういうの答えてほしいタイプだからめっちゃ考えて
ヘアオイルって答えたらこんなに私もうこんもってかもう昨日知ったレベルの話なんだけど、こんななんか良さげなやつ本当になんかユウと東京に遊びに来た時にユウがこの白のなんか髪の毛にいい匂いするやつ買ってて、わあなんかめっちゃいい女やなって思ったの。そう、もう私的にはもう買えないこんなお値段って思ったし、こんななんかもうこんな怖いよって思いながら見てたんだけどテラヒナがプレゼントしてくれました。しっかり東京の女性になった感じ。でも全くだよ、全く本当に全く。だってもう白っていうのもこの間知りましたレベルだよ本当に全然何も知らない。会社着くから制服着替えてくる。配信ありがとう。洗濯して、はい、そうします。ありがとう。そろそろね、時間ですね。うん、揃った。うん、ねえ今ね配信毎日継続チケットがね一つもないからね、めっちゃ怖いのめちゃめちゃ怖い。すごく今まではさ、もう配信毎日継続チケットも10枚以上あったからさ、まあ一応何があってもっていう感じだったんだけど、怖い。怖いんです。そう、あれ全部なくなっちゃったの。何を頑張れば1枚もらえるんだろう。とりあえず1枚所持しておきたい。怖いから。とりあえず1枚所持しておきたいんだけど、どうやったらもらえるんだろうなって。なんか毎日配信とりあえず10日とか行ったらなんかもらえるかな、10日お祝いにわかんないけど、なんかそういう機会にいつももらってた気がする。毎日配信何百日達成みたいなお祝いにいつももらってた気がするんだけどなーって思ってだからとりあえず10日行ってみたら変わるかなわかんないけど、だから怖いんだよね、本当に怖いの、めっちゃ怖い。そう、なぜかなくなっちゃったんですよ欲しいね、とりあえず1枚あー足がしびれそう。最高何枚くらいチケット貯めた？ね、十何枚あった十何枚ありましたね。13ぐらいあった気がする。10日で10枚あとかと、10日達成すると1枚。そうなんだ。じゃああと2日頑張ったらとりあえず毎日配信継続チケット1枚もらえるってことか それ以降は30日で1枚。あ、そういうことね。40日、70日、そういうことね。10日以降は30日ごとにもらえるってことか。わかった、頑張ろう二人だから毎日配信って大事ですよね。だから毎日配信しないとね。
でも1枚あったとしても結構怖いな。何があるかってほんとわかんないじゃん。今まで10枚もあったからさ、なんか使ったことはなかったけど、あのコロナ禍以外、コロナ禍じゃない、コロナになった時以外一回も使ってないけど、なんか怖いね怖いな。こんにちは また頑張って食べよう。頑張れ、頑張る。安心感が違う。そうなんだよね。安心感が違いますよね。持ってるだけで安心感。そう、本当にそう。あーちゃんさん、ハートありがとうございます。前髪どのくらい切るか、どうですか今日のアイメイク。まつげバッサバサ。こっちのまつげの方がいいな今日は。束感がよろしい。おもろ。可愛すぎますわ。ありがとう。可愛い。いい感じ。嬉しい。美しすぎますわ。ありがとうございます。前髪見た感じそのままで、え、本当にこれでいいの？こんなだよ今、これでディーン。まあ巻いたらね、こうちょうどよくはなるんだけど、もうちょいなんか短くしたいなって今思ってる。アイアイさん、だるまありがとうございます。ね、ひーちゃんこんにちは。こんにちはよし、じゃあそろそろ終わりにしようかな。ランキング読みたいと思います。13位ジャビさん、ありがとうございます。12位埼玉のおじいちゃんさん、ありがとうございます。11位 ARK さん、ありがとうございます。10位ゆずきちさん、ありがとうございます。9位 GG さん、ありがとうございます。8位アンドゥさん、ありがとうございます。7位マシオさん、ありがとうございます。6位ゆうとさん、ありがとうございます。5位骸骨さん、ありがとうございます。4位ジンさん、ありがとうございます。3位つるさん、ありがとうございます。2位ヤッキーさん、ありがとうございます。第1位鬼まんじゅうの精霊さん、ありがとうございます。ありがとうございます。みんな朝も夜もじゃないや、昼もありがとう。今日はねこれで配信終わりにしたいと思います。キャーンありがとうね、本当に。朝から夜まで、朝から夜じゃない、朝もお昼も、あ、そうですね、洗濯物干します。お姉ちゃんに怒られたくないんだよ。洗濯物頑張って干したいと思います。すごく嫌だけど頑張りますはい、ということで今日はこれで終わりにしたいと思います。夜は今日はなしにします。また明日配信します。ありがとうございました。午後も頑張ってください。いってらっしゃい。あ、洗濯物干します。ありがとうね。ありがとうございました。バイバーイ。ありがとう。